なんだ。テクノスジャパン。あ、これか。はい、ボスです、これ。はい、終わった。最強ですからね、余裕ですよ。はい、倒すと。弱いんですけどね、こっちもね。はい、結構好きですね。はいはい、上から降ってくると。はい、入った。平ら。お前らこんなに強いとは思わなかったぜ。小林ね。あ、そうやね、いるね。望月ですよ、これ。これでいいと思うんですよね。で、もう一回ですね。結構強いんですよね。鬼塚やったっけ、こいつ名前。あ、木下か。木下や。ここに小林出てくるんですよ。これね。こいつ強かったと思うんですよね。ほらほら、防御力も結構あるしさ。ガードもしよるしさ。あ、倒せた。こっから。あ、こいつらいたな。復讐ですよね。さっき川辺みたいなところで出てきた。もう一発で倒せましたけどね。はい。これボスですね。棒だ。一応もう、まあ、門番ですよ。霊峰のね。霊峰学園の門番として。倒しました。強いな、お前ら。よし。こっちに確かいたと思うんですよ。これですね。鬼塚ですね。硬いな。よし、倒した。はいはい。出ましたね。あ、5台ですね。まあ、旗だけです、これがね。で、次が、この上、ダブルド。おお、倒せた。もうこれ、ラスボスですよ。ここまで来ると思わなかったな。これね、山田が出てくるんですよ、ラスボスのね。ただ硬いんですよ。やばい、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 やばい。やばい。ちょっと待って。おお、倒せた。まさかクリアするとは思わなかったな。20分ぐらいで、21分ぐらいでクリアしましたね。